天と地がまだ近く、神々と人の世界が溶け合っていた時代、山の神、大山積の神には2人の娘がいました。1人は花のように美しいこの花、咲夜姫。もう1人は岩のように静かで時を超える存在、岩永姫。父、大山積の神は願いました。この2人を共に迎え入れれば、命は岩のように長く続き、花のように繁栄するだろうと。それは人が永遠の命を持つ世界への道でした。しかし天孫ニニギノミコトは岩永姫の姿を見て心を閉ざします。美しくないという理由で、そして妹のこの花咲夜姫だけを妻に迎え、岩永姫は拒まれ送り返されました。その瞬間、世界の在り方が静かに変わります。人の命は永遠ではなくなった。岩のように崩れぬ命ではなく、花のように咲いて風に散り、季節とともに巡る命になった。永遠に止まる存在ではなく、出会い、別れ、愛し、失い、記憶の中に生き続ける命。だから人は限りがあるからこそ誰かを大切にし、終わりがあるからこそ今を愛し、儚いからこそ縁を求める。この世界に生まれたすべての命は永遠ではない代わりに意味を持つ存在となった。岩永姫は拒まれたことで怒りの神にはなりませんでした。一節では彼女はこう思ったと伝えられています。私は拒まれても他の存在まで悲しませる。神にはなりたくない。私の悲しみが誰かの不幸にならないように。その思いから彼女は破壊ではなく縁を選んだとされます。永遠を与える神ではなく、つながりを生む神へと魂の役割を変えた存在、それが岩永姫です。拒まれ山を降り、一人でさまお中で彼女は水の流れる地へたどり着きます。静かな川、霧、森、音のない空間、そこは魂が休まる場所でした。そこで彼女はヤシマジヌミの神と出会います。スサノオノミコトとクシナタ姫の間に生まれた神、8つの島の主とされ、荒ぶる力ではなく土地と命を守る神、ヤシマジヌミは彼女の姿ではなく存在そのものを見ました。悲しみを抱えた魂、拒まれた過去、静かな強さ、そして岩永姫はこの時、この花散る姫という名で現れます。咲く花ではなく散る花の姫、永遠の象徴だった神はここで循環する命の象徴へと変わっていきます。二人は結ばれ、命が生まれ、血は連なり、やがてその系譜から大国主の神が誕生します。国を作り、縁を結び、人と人、魂と魂を結ぶ神。もし岩永姫とこの花散る姫が同一神であるなら、縁結びの神の根源には拒まれた神の悲しみが流れているのです。この物語が記されているのは古事記のみで、日本書紀には描かれていません。日本書紀は国家と天皇の系譜を中心とした書物であり、神の感情や悲しみ、選ばれなかった存在の物語は多くが省かれました。古事記だけが拒まれた神の物語を静かに残しました。今も水と森と静寂に包まれた場所、京都の貴船神社結社はご縁の神社として知られています。ここには水に浮かべることで言葉が現れる水占いがあります。何も書かれていない紙が水に触れた瞬間、静かに意味を持ち始める。それは未来を当てる占いではなく、魂の奥にすでに存在している答えが水によって映し出される儀式。水は拒まない。誰の悲しみも誰の願いも誰の祈りも静かに受け入れて形にする。拒まれた神が縁を選んだように、ここでは選ばれなかった思いさえもつながりへと変わっていく。恋の縁だけではありません。人生の縁、魂の縁、生と死の縁、再生の縁。一節では岩永姫は拒まれた悲しみからもう誰も悲しませたくないという思いを抱き、人と人をつなぐ縁の祈りの場所に宿ったとも伝えられています。自分が拒まれたからこそ誰かが拒まれない世界を願った神、自分が選ばれなかったからこそ誰かの縁が結ばれることを願った神。目を閉じてください。岩の静けさを
感じてください。崩れない安心感、動かない安定、深い静寂、そこに水の流れを感じてください。それが縁です。命の流れ、出会いの流れ、魂の連なり、あなたの人生にも選ばれなかった出来事、失われた関係、叶わなかった思いがあったかもしれません。でもそれは終わりではなく、形を変えた縁なのかもしれません。拒まれたことが出会いに変わり、悲しみがつながりに変わり、孤独が連なりに変わっていく。岩永姫のように、あなたは一人ではありません。縁の流れの中に静かに存在しています。もう頑張らなくていい。もう証明しなくていい。ただつながりの中に身を委ねてください。岩の静けさと水の流れに包まれて、拒まれた永遠が縁に変わる神話の中で、深く優しく眠りに落ちていきましょう。おやすみなさい。
うん。